それでは行きましょうか。どうぞ、お嬢様。Immense merci, monsieur。なんて、なんだか楽しくなってきました。今日はどこに連れて行っていただけるんですか？どこを行こうか。どこでもいいですよ。隊長が決めてください。そうだな。よし、とにかく行ってみようか。クラリスは本を読むのが好きみたいだから本屋なんてどうかなと思ったんだけどこの本屋さんいつも来ているんです。そうなのか。じゃあ他のところに行った方がいいかな。いえ大丈夫です。いつもと同じ場所でも違う気持ちになれそうでデート実験には最適ですよ。そうかい、クラリスがそう言うなら行きましょう。神山隊長今日はどんな本に出会えるのかな。どうした？いえ、その、ちょっとデートっぽいかな、と思いまして。デートっぽい？ごめんごめん、ちょっと近すぎたかな。いえ、大丈夫です。神山隊長って、優しいんですね。優しい？ありがとう。素直に嬉しいよ。私が男の人を優しいと感じるなんて自分でも少し驚いていますデート実験を通じて少し俺のことを分かってもらえたのかなそうかもしれません。こうして相手のいいところに気づいていく、それがデートの良さなのかもしれませんね。楽しかったですね。そうだな、たくさんの本に触れるのは新鮮だったよ。隊長は普段どんな本を読むんですか？本か。戦術書が多いかな。作戦を立てる時の参考になるしね。さすがは隊長ですね。日頃からの努力素晴らしいですまだまだ未熟者だから努力するしかないんだよな。努力しようと思ってできるのは才能です。誰でもできるわけじゃありませんよ。なるほど、そう言われると嬉しいな。ありがとう。賑やかですね。私、ここには初めて来ました。よかったよ。それで脚本には活かせそうかい？それはまだ。
デートってこういう時どうするんでしょう。そうだな、恋人っぽく手をつないでみようか。そうですね。どうした？ごめんなさい。恥ずかしくて。おかしいですよね。ただ手をつなぐだけなのに。でも、このドキドキ。これがデートの気持ちなんでしょうか。きっとそうだよ。ちょっと残念だけど、少しは役に立てたかな。それはそうと、あっちに面白そうなものがあるな。行ってみよう。はい。観覧車ですか。いい眺めが楽しめそうですね。ああ、早速乗って…あれ？どうしたんですか？ごめん、クラリス。残念だけど、まだ乗れないみたいだ。近日開始予定…そうなんですね。乗ってみたかったですけど、仕方ないですよ。こればかりは…そうだな。それじゃあ、次へ行こうか。です。大切な人と二人で。そろそろご飯でも食べに行こうか。はい、お任せします。よし、この近くで。どこか美味しくて雰囲気のいい店は…そういうことなら、うちのお店がおすすめだよ。何のつもりだ。やっほー、お二人さん。ニーハオ。え、ユイさん。なぜこんなところに。いいからいいから。はーい、お二人さん、ご案内。ちょっと…中華料理屋。ユイさん、これは一体。それについては俺が説明してやる。シャオロンまで。ここは中華料理屋新龍軒。この店こそ、この俺が中華鍋を振るう帝都一番の中華の名店。そして、何を隠そう、我が上海歌劇団の秘密基地なんだ。秘密基地、中華料理屋が。歌劇団ごとに個性的な秘密基地があるんですね。ま、せっかく来てくれたんだ。俺の絶品料理たっぷり味わっていけよ。ドリアって火力なんだ。ふふん、すごいだろ。隊長は炎の召使いって2つ目まであるんだぞ。炎の召使いですか。そいつは確かにすごい気がします。違う、炎の召使いだよ。最高にうまい飯でみんなの心を虜にするのさ。なるほど。
さ、できたぜ。その名も上海ドラゴンチャーハンだ。とても美味しそうです。 いやしかしこの匂いは、くーたまらん。なんてうまそうな匂いなんだ。いただきます。まあ、これはうまい、うまいぞ。味だけではない、香りが深い。ガツンと香ばしく、それなのに軽やかだ。これは素材の力だけではない、まさに火力が生み出した力強いドラマそのもの。このチャーハン、歴史的一品と言っていい。見事、見事だ、上海ドラゴンチャーハン。なんだ、お前評論家みたいだな。こんなにうまいチャーハンを食べたのは生まれて初めてだ。私も初めてです、隊長さん。見たか、これが炎の召使いの実力だ。さあ、まだまだあるからどんどん食べてよね。ご飯でしたね。お腹いっぱいです。俺もだ。ちょっと苦しいぐらいだな。でもすごくうまかった。はい、でもデートって雰囲気じゃなかったかも。確かに。この後はどうしますか？そうだな。そこのお二人さん、ちょっと寄っておいきよ。なんだ？占い師。そうさ、よかったら占っていかないか。占い、面白そうですね。寄っていってもいいですか、隊長さん。確かに面白そうだな。いいよ、占ってもらおうか。はい。なんだかドキドキしますね。じゃあ始めるよ。ロケスピラトス、ゾトワストリタス、グリサタニトス。なんだ。欧州に古くから伝わる呪文です。本格的でワクワクしますね。わかったよ、真実は見えた。可愛らしいお嬢さん、あんたこの男のことを愛しているね。愛してるって、そんなこと絶対にありません。クラリス、そんなに全力で否定されるとちょっと傷つくな。すみません、ちょっとびっくりしちゃって。